今回、食塩水問題の、これが食塩水問題の最後かな、はい、食塩水と食塩水を混ぜるってやつですね。なんかもう理科の実験みたいな問題ですけど、今までまず食塩水に食塩を加える、次に食塩水に水を加える、次に食塩水から水を蒸発させる、で最後 4段目ですね、食塩水に食塩水を加える。もうね、この4つのパターンさえちゃんとやっとけばもう皆さん怖がることはありません。でただ4つのパターンって言いながら全て共通してるんですね。図を書いて食塩の量に着目すればもうこういう問題は怖くないんだと。あとパーセント怖い人は、私が勝手に言ってるあの焼肉のね、あの網ですよね。最初100等分されたものがあって、後からその100等分されたものの重さが後から指定されて、それ1個の重さが 1% なんだってですね。だパーセントはその100等分したマス目、何個分が、なんだろう、何個分なのかっていうのをパーセントが表現され、パーセントを使って表現してと考えれば、パーセント問題はパーセントを使わずに解けるんだってことですね。まあいいか、やりましょう。例題54ページいきます。最後ですね、食塩水の問題。8% の食塩水と 5% の食塩水を混ぜた 6% の食塩水 450g ができた。この時 8% と 5% の食塩水のそれぞれの量を求めてみましょう。こんなの本当難しいですよね、見ただけではね。図書きます。いいですか、どっちに書こうか、こっちに書こう。図今回こっちね、はい、まず、8% の食塩水です。もうやることないです。8% の食塩水と、5% の食塩水、5% の食塩水、混ぜたらば、6% の食塩水 450g から1つ、ね、6% の食塩水が 450g。 今分かってる情報だけ書いてみました。そう、普通だとここにほら何グラム何グラムとあって、で何グラム何グラムとあると、それ100等分したうちの8個、100等分したうちの5個だからって、なんかこう食塩かけそうですけども、まあ今分かってる情報だけをここに書くと、これだけしか書けないですね。でここからどんどん加えていきますね。いいですか。まずそれぞれの量が分かんなくても、混ぜた全体の量が分かってるということは、1文字でね、2つの分からない量を表現するってやりましたよね。ってことはどうしようか、こっちを xg と置きましょう。 8% の食塩水を xg と置いたら、 5% は当然 450-xg 出なきゃいけないでしょ。よろしいでしょうか。そうすると、はい、こっちは最初の食塩は3、こっちは分かりやすい、書きやすいから四角にしてみましょう。でここまでは問題ないですよね。で今度次、食塩の量着目でしょ。もう xg と決めたんですから、x を100等分したうちの8個、ね、グラムですよね。こっちは 450-xg を100等分したうちの5個で、これを混ぜたんでしょ、これ。そしたら当然これがポコポコっていうふうに下にこう落ちるしかない、こういうふうになる。もうこれは、だから食塩の量っていうのは、ここに 6% 450g の食塩水に含まれた食塩量っていうのは、この三角と四角以外ありえないわけじゃん。じゃあ今度は、その図におけるだけに着目して食塩量を求めていくんですよ。こっち意識しない。今度このここだけ見ていくと、あ、この三角と四角、これ混ぜたものは、混ぜたっていうか足したものは、450を100等分したうちの6個ですよって、ここにも条件が出てますから、450を100等分したうちの6個というふうになる。でそこで、はい、いいですか、いつも言ってるように、食塩水の問題は食塩の量に着目すれば溶けてしまう、溶けるって解決するんですね。これとこれを加えたら、これでしょ、あとはこれとこれを加えたものはこれと等しくなきゃいけないですよね。いかがですかね。だからこの図を書ければもう一目瞭然なんですね。そうするとこうなります。答案としては、8% の
食塩水を x グラムと置くと、置くと、ね、食塩の量の食塩の量、食塩の関係式を見ると、食塩の量の関係式は、次は右図より右図よりこうなりますよね、はい。最初の食塩の量ですよね。あ、最初のって 8% の食塩の量と 5% の食塩の量を加えると、あ、書けなくなっちゃった、失礼しました、もう一回書きますね、はい、8% の食塩ですね、100分の x×8、 最初の食、これは食塩の量ですね、それと、100分の450-x×5 ですか、いいですか、この感じ、加えたらば、ね、加えたらばこれなんでいけないでしょ、450久々にこれを私は解いてみましょうか ね、久々に解いてみましょうか、そうすると、気をつけてくださいね、これ足し算がここで式こう分かれてですね、で100、100、100ありますね、これ全部かけるかけるかけるですから、両辺100倍すればこの分母がパーンと払えるんですね、でその時の注意事項で怖いのを書くんですけど、そうすると2行目はどういう式になるかっていうと、もうここはもう 8x で結構です、もう皆さん慣れてますから、で100が全部と、あ、両辺100倍で分母払ってますから、5倍の括弧450-x=450×6 になりますね。で、動力の計算をしてから移行するって話をいつもしてますよね。そうすると、これは、8x と、これ2250になりますね。マイナス 5x は、これ計算すると2700。ね、で、同類項の計算ですね、これとこれ同類項ですね、と 3x ですね、2700×2250 で、これが450がありますよね、だから x は150か x は150ね、で、150よって、問題は何かっていうと、それぞれの食塩の量ですからね、よって、5% の食塩水の量は 450-x、まあ、あとはちょっと読んでしまいますけどね、ここからで、ここに右図よりって書いてありますんでね、 450-x450-150 することによって300だと、よって 8% の食塩水が 150g、 5% の食塩水が 300g、この図が書ければ、この図が案外自分で読む変ですけど分かりやすいと思うんですよね、うん、だからよって皆さんね、常に食塩の量、ね、食塩の量に着目して書いてみてください、で最初に分かる、まず図の中に書き込めるんです、さっき私自分で分かった情報だけ書き込みましたよね、次に何が分かるのかな、全体が分かってるんだから片方 x と置けば全体からこの x を引いてあげればもう一個が出てくる、そうすると 8% の食塩水 x グラムっていうことが、うん、という形で表現できると、当然食塩の量は x を100等分したうちの8個だな、こっちは 150-x を100等分したら5個だなっていうふうに分かるじゃないですか、ね、食塩の量がこう分かってない状況で食塩を書くっていうのは書きづらいけども、ね、食塩の量を決めてしまうと自然として、100等分したうちの何個だなって見えてくるでしょ、そう自然に図が完結でき、完結で書けるんですね、よろしいでしょうか、じゃあもう1問、問い30、同じように図を書いて関係式を立てるところまで私がやっていますから、皆さん真似してください、よろしいでしょうかね、よっ、だんだん板書が上手くなってきたかな、さあやりますか、問い30いきますね、7% の食塩水 100g に 4% の食塩水を加えて 5% の食塩水を作りたい、読んでるだけでやらなっちゃいますよね、加える 4% の食塩水を求めてみましょう、じゃあまず図を書きましょう、よっ、7% の食塩水です、 7% 今度は分かってるんですね、自然にこう書きたくなりますから、100g を100等分したうちの7g、
ね、こういうふうに設定されると書きたくなっちゃいますよね。次に 5% の食塩水、だって 4% の食塩水ですね。 4% あ、だけど量が分かんないからなんか書きたくても書けないですよね。で、混ぜると5% の食塩水を作りたい、はいね、5% の食塩水を作りたい、 5% の食塩水を作りたい。 4% 食塩の量を求めてみましょう、うん、そうすると今度は一見難しそうなんですけども、まあ、4% の食塩水の量を求めてくださいって言うんだから、じゃあこれをパーセント x グラムで置きましょうか。あ、置いた時点で、あ、これなんとなく食塩がこう見えてくるでしょ。あ、X を100等分したうちの4個だけが食塩なの。そうすると、はい、今度はこれが混ざるんだから、ここに三角と四角が来るしかないなって見えてくるでしょ。そうすると最初なんかすごく条件が足りないのかなと思ったんですけども、あ、100g と x g の食塩水混ぜたんだから 5% の食塩水の量は当然100プラス x g だなって分かるじゃないですか。そうすると、はい、もう食塩水の量が分かってくるともうパーセント分かってるので、もう食塩の量っていうのはもう、はい、全体を100プラス x を100等分したうちの5個ですよって分かっちゃう。ね、なんか 最初全く条件がなくて困ったなと思ったんですけども、で一つずつ埋めていけば自然と形で できてきますよね。よろしいでしょうか。そういうもんなんですね。だから実在だけ追ってても解けないので、よろしいでしょうか。そうすると、はい、もういいですよね。はい、この最初の食塩と、ね、7% の食塩三角と 4% の食塩を混ぜたんだから、当然 5% の食塩水にこの三角と四角の食塩の和の和しか入ってませんと食塩の関係式ね、はい、これを 7% と 4% 加えたら 5% の食塩水の量ね、よって、まあ、ちょっとだけ丁寧に書くと、4% のですね食塩水を x ぐらいと書くと、もう右に食塩、食塩の量の関係式ですね。関係式は、はい、100分の100かける7足す100分の x かける4ね。7% と 4% の食塩水、あ、食塩の量を足したら当然 5% の食塩と一致しなきゃいけない。x プラス、あ、100かけます。x かける4イコール、100分の100プラス x かける5。うん、見にくいかな。はい、これが 7% の食塩。こっちが 4% の食塩の量だからね、食塩の量の関係ですからね。でこれが 5% の食塩、三角と四角を足したらこれになんなきゃいけない。あとはもう分母ね払ってここに括弧をつけてと、まあ、決まってますよね。よろしいでしょうか。さあこれで、あ、やっぱり問い3、これでも食塩に関しては皆さんはどんな問題出てきても怖くありませんですか。もうこれさえこういう図を書きさえすれば何の問題もありませんので、しつこいぐらいにこれ見てね、図を書く練習をしてみてください。これでも皆さん絶対食塩の問題逆に得意項目になりますからね。では終わりにします。